続けて。何がいいかな。やばい。なんでもいいよね。じゃあ普通にこれ歌おうかな。私この曲好きなんです。てかみんな好きだよね。
りー、終わりました。ふう、鼻詰まってるね、寒いね。あ、じゃあちょっとね、今歌ったんで一回ちょっとカラオケやめますね。で、今日の試合のあれを見ていきましょうか。あ、そうだ、アルバルクさんと川崎どっちが勝ったかちょっと気になるよね。おー、すごい、アルバルクが勝ったみたいです。アルバルクさん、東京の方が勝ったんだって。昨日はね、川崎が結構な差で勝ってた気がするな、確か。96対90で、わあすごい。じゃあ千葉 vs 茨城、すごい100点ゲームですよ。見て見て、111対103だって。え、めちゃくちゃ白熱ですねこれ、絶対すごい。続いてハンナリーズ VS 群馬。あー、群馬か、強いな。続いて名古屋 VS 島根か。昨日は名古屋が勝ってました、ちなみに。昨日確か名古屋だったけど、すごいな。でも誰が決めたんだろう、こういうの見ちゃうよね。うわ、でも、あー、そっか、うわ、選手がちょっと多すぎて、これ今語るにはちょっともったいないぐらいですね。で、大阪 VS 広島が勝った。はあ、いやでもこれちょっと昨日の広島のところだけ見てないな、そういえば。あ、大阪か、すごいいい試合してますね、どこも。ちなみに今滋賀と渋谷は、今渋谷が勝ってますね。いやー、あ、でね、信州 VS 宇都宮は宇都宮が勝ったみたいです。私これちょっと見てました。で、あと何点差かと、83対61、わあ、新週刊社悔しい試合ですね。で、三河三円 VS 三河は、あと三河が勝つ気がします。98対73。これは元アルビレックス BB さんの、去年までいた西田選手と三円の津屋選手が、なんか大学生、あ、大学時代同期バトルみたいな、結構 B リーグのツイッターとかでも言われてましたね。だから知ってる。じゃあ、まあってことで、秋田 VS 新潟、そろそろ3クォーター目が始まるので皆さん準備しましょう。いや、強い。やっぱね、すごく人気のチームなんですよね、秋田。まあ、ちなみに今新潟はですね、能見選手が一番出てるみたいですね、17分43秒。で、その次にアレン選手15分12秒って形ですね。で、ポイントはちなみにネパウエ選手が10得点、エアズ選手が8得点、能見選手が4得点ということで、
そうですね、まあビッグマンが点を稼いでくれる、このこれを利用してどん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 得点を重ねていきたいですね。じゃあそろそろ皆さん3クォーター目始まりますよ。レッツー始まりました。밴드를지금제가바스켓보보스켓 반상보여보여지금보여보여 能見選手が得点をしました。45対34、11点差です。今すごいなあ、危ない、頑張れ、この今ちょっとね星野選手がファウルをしてしまって、フリースローです。韓国でも見れるサイトあるかな、バスケットライブっていうので見てるんだけど、あのさあれで、あダメだダメだ、このこと言っちゃう、わかんないです、危ない、 RBBB さんが、うん、まあよ、45対34です。入った、46対34になりました。12点差に広がりましたが、残り3クォーター目8分46秒あります。まだね始まったばかりなので、ここからね、ここでしっかり食らいついて我慢の時間を終えれば絶対勝てるから、リバウンドナイス、このリバウンドは大きいですね。あ、リバウンドっていうかターンオーバーにならなかったのはすごく大きいですね。グッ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 、のみ選手がみ、あー惜しい、うっしゃー、ごめんなさいごめんなさい、パル選手が攻め込んでいって、あ弾かれる、ワンネパウェイ選手がしっかりゴール下で決めてくれました。強いな。46対36、10点差です。これね10点なんですけど、うわー、ここ決められたくない、ここ決められたくない、一本しっかり守って一本しっかり決めるっていうんで守りたかったですね。でも今48対36なので残り7分40秒です。実況してるの、そう今ね B リーグの新潟アルブレックス BB さんと秋田のチームの実況配信をしてるんですが、今アレン選手へのファールですね。誰のファールだろう、あ、長谷川選手のファール。いや、何個目だ。長谷川選手はですね、あのもうガードで、あ、そういうことね。
全然気づかなかった、何も見てないな私。ゾーンディフェンスですね、秋田の方が。ゾーン2だったかな、今ちょっとしっかり見てないっていう落ち度がすごい。なあ、this is、 外から打たれた時のリバウンド、いやー大丈夫、これからこれから。残り7分1秒です。48対36、12点差で秋田がリードしていますが、このね、長谷川選手、秋田の長谷川選手はもうね本当に細やかなんですよ動きが。いやー、それが決まってしまいました。51対36です。ターンオーバーですね。古川選手が切り込んでいってバスケットカウントです。今のはちょっと流れを作っちゃうので、新潟からタイムアウトになりました。惜しいですね。33対36です。17点差に広がってしまったんですけれども、まだね3クォーター目残り6分34秒もありますし、4クォーター目もあるので、これはマジで絶対にいけると信じて、マジでシュートしか打たねえみたいな気持ちでできないかな。やっぱり秋田の方もうディフェンスから流れを作るっていうのがすごく伝わってくるというか、ディフェンスから立て直す、ディフェンスから作るっていうのがすごく見てて感じることなので、新潟はそれに巻き込まれずに自分たちのペースでオフェンスもディフェンスもしっかり一本一本大事にしていければ絶対に負けないと思います。勝てる試合だと思います。今日はマジで勝てる、絶対お願い、気持ちがマジで途切れてなければ勝てる。本当に気持ち次第みたいなところ、ここに来たらもう思わないみんな。これでねフリースローがねちょっと入ってしまったので、54対36、いける、絶対大丈夫、これから。なんでなんで、ダブルチームが組まれたんですけど、このスペースが765、うわー、ターンオーバーです。悔しい悔しい、でも落ち着いて落ち着いて、みんなしっかり守ろう。3、いやー3が、この惜しいボール、
今はですね、ハチビバイオレーションだったんじゃないかということで、今確認作業を行っていますが、これは新潟ボールからですね。8秒バイオレーションではなくなりました。秋田が1回ボールをな触れたというか投げた時間があったので、ごめんなさい、ごめんなさい、集中しちゃいました。一回しゃべります。24秒バイオレーションっていうのは、8秒バイオレーションっていうのは、オールコートの中でハーフコート、自分たちがシュート決める方と反対の方のコートから8秒間のうちの中に、ね、もう反対側のシュートを決めてもいいコートに、ボールを持ってかなきゃいけないんですよ。で、8秒間ない。なのに、8秒、を超えたんじゃないかっていう審判の判断だったんですけど、その時に秋田の選手がねボールを触っていたので、それはリセットになって、だから8秒バイオレーションではないよということになって、新潟ボールから今再開、朝日ね再開したんですけど、今はパラス選手がちょっとアンスポを取られたような感じですね。あ、アンスポですね。アンスポっていうのはですね、普通のノーマルファールとは違くて、ボールに行ってなかったりだとか、体とか手が、なんかスポーツマンシップ的にそのファールは良くないよねみたいなのがアンスポっていうイメージです、私の中でね。そういうのをイメージしてもらえると分かりやすいかなと思います。今アンスポっていうのはフリースロー2本とプラス、ボールもその相手のチームからスタートということで、2投とも決まりましたね。59対36です。でまた秋田ボールから再開になります。まあでもね、私がバスケやってる時はアンスポってあんまり取られないんですけど、やっぱプロの世界だと結構ありますね。流れを止めなきゃいけない時とか、流れを止めなきゃいけない時とかはなんかもうわざとファールみたいになっちゃう時があるんですよね。そういうのがちょっと取られることが多いんですけど、能見選手が3決めました。打って決めた。何対何、3クォーター残り5分で59対39です。今能見選手が3を決めて並びま、20点差になりました。どうなの、今川島選手、相手の12番の川島選手がレイアップに来て、そのコースに入ってたかと思ったんですが、能見選手がファウルを吹かれてしまいました。まあちょっとね、ブロッキングというか左手が絡まってたかなって感じであったんですけど、あったのね。能見選手が3つ目のファウルということで、チェンジですね。池田選手とチェンジです。32番で岡本選手も入ってますね。でフリースローが決まって60対39になりました。参考ダメ、残り4分55秒なので、パラス選手出て、パラス選手出てないね、さっき変わってたかな。今と出てて、パラス選手がアンスポーっていうことで一回アンスポーのフリースロー終わって、でまた能見選手のファウルでフリースローが今終わったところです。アレン選手が出てきました。
まあ、前からね当たってくるんですよね秋田が。だけどね新潟があんまり前から当たってるって感じじゃないんですよね。まあ、1対1ですね結構個人技。うわーちょっと惜しい。今ですねエアーズ選手が外にいてアレー選手が切り込んでいったんですが入んなかったです。で今池田選手がブロッキングファールを取られてしまいました。コースにはなんか入ってる感じはしたんですけど、まあ、ファールですね。まあちょっと危なかった。選手吹いた形もありえそうな感じがします。ごめんねすごい一人で喋っちゃって3クォーター残り4分34秒で61対39。今フリースロー1本目がちょっと秋田の方ね外れたんですけれども22点差ですね今。ああ入りましたので23点差になりました。上から当たってくるんですよこのしつこいディフェンスが。ちょっとディフェンス言えなかった今。ボール、いやーちょっとボールの周りにボールの周りに今人がちょっとスペースがねなかったんですけども、アレン選手が入り込んでいったところにエアーズ選手、エアーズ選手とアレン選手の合わせが多いですね今日はすごく。でまあ今ね中に切り込んでいくとやっぱりファールが取られるので、フリースローでしっかり点を取っていけるっていうのは大きいなと思います今。いい高野不動産、いや忘れてた、ここがいい高野不動産忘れてた。次も言いますよ皆さん、アレン選手絶対決めてくれるから。いい高野不動産ありがとうございます。うんうん、あーゾーンディフェンスですね、オルコートのゾーンディフェンス、アレン選手が一番疲れるであろうゾーンディフェンスが始まりました。でもねこれね結構ね昨日ゾーンディフェンスに変えてから結構ね点数が開かれずに済んだので、あーちょっとねやっぱゾーンの悪いところというかで外から打たれちゃうっていうのはありますが、まあでもゾーンディフェンスやる上でそれはね本当に仕方がないことなので、今はちょっと3点入ったことに肩落とすんではなく、ちょっとターンオーバーが多いんですね。はい、ゾーンディフェンスが始まりました。おー惜しいですね、ごめんなさいちょっと今見ちゃいました。今秋田ボールからスタートで65対41で24点差。あーこれやっぱねスリーが入っちゃいますね。あのねゾーンディフェンスってあの中を固めるからどうしても外からのシュートを打たせるあれなんですけど、外からのシュートを打たせるためのディフェンスみたいな形なんですけど、まあ言っちゃえばだけど、まあ外からのシュートタッチも今日すごく良さそうで、秋田の方がスリーが決まってますね、3本連続スリー決まってるのかな、ね、68対41、27点差です。今3クォーター目残り2分59秒なので、まあ、約3分ですね。頑張ってほしい、本全部読み切るのはつらい、マジで少なめに言えばよかったな。
うわー、まあ、ちょっとターンオーバーがあって前に走られて決められてしまったっていう、悔しいですね。70対41で29点差に広がりましたが、3クォーター目残り2分54秒で今ねタイムアウトになっています。頑張れ新潟、新潟ブースター応援して、みんな頑張れ。前じゃん吹きまず、遠藤前選手はまあ2ヶ月、全治2ヶ月って言ってたので10月の時点で、そろそろ再来週ぐらいに復帰できたら一番いいって感じなんじゃないかな。来週再来週、でもね私的にすごく気になるのが綿貫選手なんですよね。綿貫選手出てほしいけど多分ね今日出ない日なんじゃないかな。昨日もそうなんですけど、バスケのテレビゲームとかやらない、全然やらないですね私。ゲームほんとやらないので、なんかでもカードゲームとかあるんですよ B1 って。でも全然やらないですねそれは。私選手が好きっていうよりかはやっぱバスケ見るのが好きっていうのが大きいから、今はハマってるからね特に。そうだからバスケ見て選手よりかは、でも選手も注目選手たくさんいますよもちろん、だけどバスケ見てるのが面白いです。だからアルビさん応援してますけども、いろんなチームの選手試合をも見ます。うわーやず選手すごーい、コーナーから決めてくれました。でもやず選手今日10得点ということで、エアーズ選手うまいなーマジで、ディフェンスも。バックコートバイオレーションですね。さっきね説明した8秒バイオレーションっていうのがハーフコート、後ろの方のハーフコートで8秒以内に前の方に持っていかないとダメっていうのも言ったんですけども、その前のコートにシュートでね自分たちで決める方のコートに入ったらもう後ろのコートにはダメなんですよボールがいっちゃう。で今ちょっとまあその話は置いといて、原瀬選手が3ポイントを決めてくれました。70対45点ということで、何うわーうまっ。72対45点ですね。これ何点差、20何点差か、アレン選手がボールカットして相手のターンオーバーを誘った。ヤ選手のファールが吹かれてしまいました。チマールが5つを超えているのでフリースローですね。遠藤選手確かに待ち遠しいですね、遠藤選手が戻ってきてくれるのも楽しみだね。みんなきっと楽しみにしてるよね。遠藤選手ってあんなに貫禄あるのにみんな知ってる？私の2個上なんですよ。はじめまして。綿貫選手いないと能見選手で2人。いやほんとそうですよね。なんで綿貫選手出ないんだろう。でも多分怪我かなんか、多分休ませてんのかな今。あ、1個上？遠藤前選手1個上でした、私ごめんなさいあ、そっか、だって木村選手私の1個下だもんな。
ツーショットですね。ファールでパラ選手が、でもねその前のね、ディフェンスがすごく良かったですね。そのうちみんな年下に、いやでも結構私ショックでした、年下の選手がいるっていうこと。多分ここがギリギリじゃないですか、私のもう一個年、もう多分年越したら私の年下の選手がいてももう多分驚かないと思う。でも私ってそんなに若くないんだなって。じゃあバスケの選手が若い若くないとかじゃなくて、私って若くないんだなって改めて思いました。アイドルやってるから若くないだけかと思ってたの前まではね。でも今はもう普通に若くない。ベテラン組を応援してしまうようになる。確かに若いからっていう理由でなんかさ、可愛いとかになりそうだもんね、ファンの人からしたら。若くて可愛いみたいな。年下だから可愛い選手みたいな感じなのかな。いや分からないけど、選手をしてるブースターの皆さんで22で若くないって社会出たらこれ、いやそうなんだけどやっぱ若くないんですよ。じゃ若いけどね、分かる、その言いたいことマジ分かる、若いけど若くないっていうの。あ、やばい、高野不動産言うな、次は言うよ。いい高野不動産、これはまあ、1回目のね高野不動産の時はちょっとメンズボイスで言わせていただいたんですけど、次はねレディースボイスということで、今回誰のボイスですかって言うと、トイレが洪水、おお、トイレが洪水しそうになっちゃった時のさ、あるじゃん、クラシアンみたいな、なんだっけな、なんか水道のさ CM でさ、あーって止めてるおばあちゃん、その声です。惜しい、危ないファールでしたね今の。ちょっとこの選手がしっかり、わーすごい、何回も踏み込んで、よし高野不動産ボイスいきますよ、当ててくださいね。今口開かないであくびしてたよね私。あ、やばい、ここがいい高野不動産。もう一回もう一回いくよ、当ててね、いくよ、ここがいい高野不動産。分かった、分かった？正解はアイナの歌声でした。うーん、歌おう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 、今とりあえず歌おう歌おう歌おう。ガルきっとガルきっとガル奇跡をエローみたいな。待って待って、これね4コー3クォーター目の終わりからやると楽しいって知ってんだな。これでしょ絶対。早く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 歌います、いやまだ歌います、早く早く早く、おお。この曲大好き、
から一回止めます。プロデュース48時代より歌の実力が大きく伸びた。すごいね。あのね、歌えるよ。ねえマムーまだぴょひょナイスアップサー、ファキテボールから開始が開始されました。うわー今のシュート決まる。76対50点。まだぴょひょナイスアップサースチーツ気分ちょんばランデルがパル選手がスリー、あー惜しい。ケタとのレイカーサムチャロンユナに気分にちょうあユニブシーゲーマーガナーネル、ああれ今パル選手がボールを弾きましたね。すごい。サンチャプカーカランウデラチタンクッコキミエサナノアハムケオニソドンドリワクイルギウリミョノルヒャミツメクイルギウリミョパンチャクパンチャクピンナドノエネンドチャンチャロンソジュハンイヤキツ들려줄게길게흐려봐야야보라보라우리들의잊지못할목소리금자금처럼설했던해내만가득오늘만큼은지나가야따따따내마음을알아서가득히合ってるか分かんないです。うわーでもすごいボールへの反応がすごく速くなってる。チャルチネッサーの목소리완전좋아고마워요나는이노래완전좋아요 すごいな。打たされてるってね。기세있어두눈을감으며와리바운드이만한悔しい80대50です。4コーター目残り7分30秒でもボール運ぶのがやっぱ岡本選手は安定感がありますね。いやでも当たりが強すぎて。なんだっけな、あとあっちねあっちねビンビンビン大谷選手が入りました。ありがとうケーズノバーなななな You know なななな分かんないけど。ランニランニランニ。チャクのままみょんのシェイキシェイキシェイキ。フキャーチュンチュガシッポンチュンチュガシッポン。ドクマイドクマイドクマイ。いろんな気持ち。ラッキュー。準備でんなよ。準備でんなよ。ランニランニランニ。やありがとうけどな。ファー。シェイキシェイキシェイキ。くんくんくん周りを登ってみよう。
おもみベベベ持ってめ持ってめ広げえてうぬでなんだっけナチョチャパチュレ宇宙ロンリロンリロンリなんだっけドドドクゲウルジョウネハルビーデュータスリケナルトトトクゲウリュチョウネハッピーデータスイケナルホーカケマテラメキマイラー宇宙わーダンクこれは君竹選手がちょっと垂れ込みましたあ、いたいたいた痛いですね、今のはあーは4コンタメ残り6分を切りましたね。83で50で33点差。ファールがチームファールが秋田が1つあります。で今24秒バイオレーションが残り5秒4秒3秒ってな、さあ打たれないようにファールをねアレ選手がしました。ディフェンスがちょっとねもう手が出ちゃう状態にはなってきてるかもしれないですね。ちょっと悔しい試合になってきてるんじゃないかな。あのミャオさんと私この前カラオケに行ったんですけど、ミャオさんとカラオケに行くときって大体韓国の曲を歌うんですよ。例えば少女時代さんのなんだっけ、あ忘れちゃった、わー惜しい、なんだっけ、なんていう曲だっけ、 G じゃなくて、あ惜しい、なんだっけ、 G じゃなくてあれあれ、いや歌えないで今ちょっと待って、あれなんだっけ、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 でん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 でジョージョ森にしか合ってますか、歌詞多分合ってないね。サランゲノルイヌンキイゼロクリョウトネメヒメクスイサソゲソバンパテヌスブミジェアニョ。じゃあ歌います。桜みんなでだべだ満開花びら春風に吹かれた一枚キャッチして、桜みんなでだべだ手のひら花びら、わかる、アカペラさよならつぶやいて、
だ。いい天気だから余計に切なくなるんだ。全部食べてしまおう。集中集中、はいはい、始まりましたよ今。悔しい、これ途中で歌えないの。今ハーフタイムが終わっ、あれオフィシャルタイムアウトが終わって、あ、エアズ選手がしっかりルーズボールをキャッチしてくれました。岡本選手から木村選手、あ、大谷選手かにボールが渡って、エアーズ選手すごい駆け引きやな。ファールもらいましたね。すごいな、エアーズ選手。あ、そうですね、高野不動産来ますよ、エアーズ選手なんでね。いきますよ当ててね、誰か。誰か当ててくださいね、いくよ。ここがいい高野不動産。これ誰でしょうか。もう一回いくよ。いきますよ、もう一回。いきます。ここがいい高野不動産。はい、誰だったでしょうか。正解はつぐつぐでした。つぐつぐでした。あー、ゾーン継続ですが、外からだ。いや、そうですね、リバウンドがね、今悔しい感じでしたね。木村選手とパラス選手がチェンジですね。みんなさ、私のモノマネが似てないんじゃなくて、みんなのさ判断能力が悪いんだよ、わかる。わー、ダンク決められてしまいました。85対52です。最後まで応援しましょう。ユンコタ残り3分を切りましたね今。エア選手が、あー惜しい、ディフェンス一本守ってほしいですね。あー、ゾーンからなのでしっかり守ってほしい。いろんなところに振られると思うけど、しっかりみんなで。いや、でもすごい体張ってワン選手ですか。
星野選手のファールになりましたね。4つ目です。まああとまあ2分半なので、ディフェンスでしっかり流れを作りたい。よし、リバウンドしっかり取ってタフショットになった。1対1、わあ悔しい。惜しかったですね木村選手、でもしっかり前を見てシュート狙っていたので。ああ惜しい。戻りが、頑張れ。でもやっぱゾーンディフェンスしてるから内側をしっかり守りたいですね。あ、タイムアウトじゃない、タイムアウトかと思った、ホークしちゃった。4クォーター目残り1分46秒です。まあホーム戦だからね、みんな必死にもっともっと頑張って、いやまあ頑張ってるんですけどね。のゴールを見るっていうのがターンオーバーですね。ゴールを見るっていうのね、あと何分、4クォーター目残り1分30秒です。87対52で秋田がリードしてるんですけど、最後まで諦めず頑張ってほしいですね。誰のファン、誰とかっていうのはないんですけど、アルビさんを応援してます。でもね、これがもしてか普通負けたとしても次につながる試合にしなきゃいけないっていうのは多分みんな分かってると思うから、選手の皆さんも。木村選手がスリー決めました。この選手が中に切り込んでディフェンスを引き連れて、木村選手が最後決めてくれました。残り40秒を切ります。しっかり守ってしっかり1本決めたいですね、最後。ジャンプボールですね、星野選手、ルーズボールに対して。残り30秒。次につなげる試合にするためには最後までしっかり。30秒、最後まで諦めず頑張れー。すごい、星野選手が今切り込んでってバスカンです。最後まで諦めないっていうのはもうこういうことですね、本当に頑張れー、頑張れー。すごいいいプレーですね。ここがいい、高田さん、これ誰でしょうか、これ誰のモノマネでしょうか。みんな冬打ちだったからちょっと分かんないと思うんだけど、これは、ああ終わっちゃう、終わりました。これひなたんでした、はい、ひなたんの声でした。
89対58で新潟は敗れてしまいました。悔しいですね。あ、うん、悔しいですね。最後までもうちょい頑張って。ごめんなさいごめんなさい、今切っちゃった。じゃちょっと最後ねカラオケして終わろうかなと思います。途中の曲があるので。食べてしまおう大切記憶も味なんかしないのにしょっぱく感じた絵が出ちゃってしまったら遠い青春いつか君の子供の前で今日のことを全部食べてしまおうということで皆さん今日も実況配信ありがとうございました。悔しいね、悔しいですけどまた次につながる試合だったと信じて私たちも変わらず応援していきましょう。じゃあちょっとスクリーンショットタイム、スクショタイムを設けたいと思いまいむ。全然おもろくないな、マジで黙ったほうがいい今のに関しては。はい、スクショいいですか、スクショしてる。はスクショタイムだけまで、みんな見に来てくれてありがとうね、本当に長い時間。はい、ということで皆さんこれで今日の配信終わりたいと思います。私はこれから配信はせず読み終わってない本200ページぐらいあるんですけど、それを全部読んでから寝ますから絶対に。頑張るので皆さんもナユピの配信が見れないっていうチョコマシュマロは我慢します。今日日曜日で甘いもの食べていい日だけど食べないから、ということで皆さんありがとうございました。またあそうだでね、明日はなんともう時間が決まっているんですわ。明日何時から配信するのって気になってる方いらっしゃると思うんですが、ちょっと待って確認します。明日はちなみに10時から配信します。10時から配信しますね皆さん。22時から配信です。なので皆さんぜひ見に来てください。お知らせがあります。そういうあれじゃないんですけど、じゃあちょっとスクショ。 OK、 ではまたね、ありがとうございました。3、2、1、3、おやすみ。明日から頑張りましょう。また1週間頑張ろうねみんな。来週は、いや、まあ、ここだバイバーイ。